AKB48 ショー。答えなさい。え？あなたが落としたのはこの金のスマートフォンですか？いや、違います。それではこの普通のスマートフォンですか？そうです、それです。拾ってくれたんですか？ありがとう。あなたは正直者ですね。感動しました。感動？この金のスマートフォンを差し上げます。大丈夫です、いらないです。このゴールドのスマートフォンを差し上げます。いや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 、大丈夫です。あなたは正直なだけではなく謙虚さも持ち合わせているのですね。いやいやいや、そういうんじゃないんですけどね。そんなあなたにはこの金のスマートフォンを差し上げます。いや、だからそんなダサいやついらないの。え？そんなね、ゴールドのスマホ持ってたら笑われるよ。あのね、そのね、スマホの名義はね、一体どうなってるわけ？名義？そうだよ、名義だよ。もしかしてそれ盗んだやつなの？盗んだ。最悪。盗んだやつ私に渡して変なこと巻き込もうとしてるでしょ。変なこと？違う、僕は君のことを気に入ったから、このスマホ。気に入って？ナンパ？うわ、気持ち悪い。違う、クマの子もいるんだよ、僕は。知らないけどさ、じゃあさ、そのスマホ返して、私の。返すって、金だよ。なっちゃん、何してたの？ずっと電話してるんで。聞いてよ、このおじさんスマホ返してくれないの？おじさん、わかんない。おじさんそういうの良くないと思います。人のもの盗むとか。いや、盗んだんじゃないよ。お兄さんは彼女がこれをここに落としたの拾ってあげたんだよ。え、拾ってあげた見返りに連絡先教えろとかいうやつだよ、これ。違う。おじさん、警察に言いますよ。いや、違うって。だから返さないって言ってるんじゃなくて、僕はこれをあげるって言ってんだよ。ただで？もちろん。え、じゃあ通話料とかも払ってくれるってことですか？通話料はね、自分で払うもんだから。やばいってこれ、詐欺だよ。詐欺？最初は無料って言っておいて安心させて、後々多額の請求くるやつ。テレビで見たことある。テレビに出たことない。おじさん、そういう悪いことしてると神様から罰当てられますよ。そうだ。いやいや、一応僕が神様なんだけど。え、どうして自称神？めっちゃやばい。やばいね。神、君たちさ、童話とか見たことないかな。金の斧、銀の斧なんてやつ。言うことまでやばくなってきた。あ、おじさん、そのスマホあげました。多分水没して使えないんで。いや、使えないと。私ついていくから、まあ、確かに。あ、そうだね。この辺はちょっと変な人が多いね。ね、みんなに言ったな、おじさんいたい。怖い。お兄さんだって言ってんだろ。なるほど。48ショー。あなたが落としたのはこの金のスマートフォンですか？あ、そうそう、それ、ありがとう。嘘をつくな、このバカチンが。帰れ。ちょっと待ってよ、話が違うじゃん。話？ここに来ればスマホに交換してくれるんでしょ？さっき見たよ、交換しようとしてるとこ。あ、それはさっきの女の子が正直者だったから、僕感動してご褒美にスマートフォンあげるっつったの。え、そうだったの？うん。え、じゃあ私の携帯も戻ってこないの？まあそういうことになるね。ふー、マジかよ。おじさん、信じたら私がバカだったの。え、マジかよ、どうしよう。ちょっと待ってなさい。
あなたが落としたのはこのガラパゴスな携帯ですか？いや、そうだけど。うわ、完全に水没してるじゃん。電源入んないし、これ絶対データも消えてるよ。もうじゃあ僕はこれで。ちょっと待ってよ。え？責任取ってよね。元々といえばあんたが紛らわしいことしたのが原因でしょ。紛らわしいことってだって君がその自分でそれやった。どうすんの？これで誰とも連絡取れなくなって、友達一人もいなくなったら全部あんたのせいだからね。俺のせい？おかしいでしょ。どうする？これで友達いなくなって一生一人で暮らしていくことになったら。分かったよ。じゃあもうこの金のスマホあげるよ。マジラッキー。ちょっと何写真撮ってんの？ちょっと言ってよ。家に来ればスマホに交換してくれると。何やってんの？あ、ツイッターにアップしといた。ツイッター？うん、そう。じゃあありがとうね、バイバイ。じゃあありがとうってなんだよ。ありがとう。うわ、超リツイートされてんじゃん。フォロワー超増えてる。